们约好了，只要战争一结束，那个秋天还要来这块芒草地上。日本での生活はとてもすぐに慣れるものではないみたい。二人の愛はこの時代に飲み込まれてしまった。ただ私は忘れない。赤髪が来た。戦争に身を捧げるならこの愛に捧げたい。絶対比利比爱痛。私は毎日海へ行ってあなたを思います。私をキールに連れて帰ってくれればいいのに、そうすれば私たちもまた会うことができるのに。